はい、おはようございます、ひろもです。髪切ったら薄くなったねと言われました。はい、今回初元ブログをチャレンジしてみました。で、せっかくなんで今まで走ったことないところ行こうと思って、林道を走りたいなと思いました。 FTR で今回行ってるんですけども、マフラーがちょっと下なんで砂利とか石とかちょっとね当たったらまずいかなと思ったんですけども、チャレンジしてみたいなと思って行ってみました。で、梅田湖、桐生市梅田湖から緑市の草木ダムまで抜ける道に三峡林道っていうのがあります。で、3つの栄と書いて三峡林道って多分いいんだと思うんですけども、でそこを目指したんですけども、結果から言うと失敗しました。まあ、現在工事中で土砂崩れがなかったんでしょうね。まあ、そこは通行止めになってました。で、結果的には失敗したんですけども、そこまで行く、動画を撮りました。で、梅田湖からそこまで三峡林道の入り口まで行く動画と、まあ、その辺、まあ、引き返して U ターンするまでの道なんですけども、沢の脇を走る道なんですよね。まあ、狭い道なんですけども、車がやっと1台2台、まあ、すれ違えるような道なんですけども、でそこを走ってみたんで、せっかくなんで第1弾として、まあ、だからアップしてみたいなと思ったので、よかったらご覧ください。まず第1弾として上げてみます。で、よかったらどうぞ。草木湖に抜ける林道があるんですね。そこを今日ちょっと走ってみようと思います。僕はあんまりオフロード走んないんですけど、それとこの FTR、 今日は FTR ですね。本当です、はい、今梅田湖の周辺ですね。で、ここから、上まで上がってって沢の方まで多分上がっていくんですけど、ここに、三峡林道っていうのがあります。緑市のね、草木ダムに抜ける林道があるんですね。で、三峡山っていうんかな、でその木を通る道路ですかね、林道ですかね。三峡林道っていうんだと思うんですけど、今日ね、そちらをね走ってみたいと思います。僕はあんまりオフロード走んないんですけど、走んないっていうかほぼ走ったことないですね、バイクでは。もっぱらオンロードがメインなんで、ちょっとねどうなるかわかんない。本当はもっと早いうちに出たかったんですけど、今日今もう2時半ですね。14時半になります。ちょっとスタートが遅かったんですけど、本当は午前中出たかったんだけど、この FTR 223、あそこに出たあと何ですか、フラットトラックレーサーでしたからっていう役の名称だと思います。フラットトラック2レーサー R のレアップだったと思います。なんかアメリカではね、なんかそういうトラックなどにダートが走る競技なんか結構頻繁に盛んに行われてるみたいですけども、これもちょっと排気量でかいやつかなって、走ってるのかなみたいなんですけどね、その日本ではね、その大きい排気量よりも小型の250以下ぐらいのものが人気が当時ここで販売してるのがあったんですよね。 TW200 なんかが出た頃ですよね。これも確か出たのはその後だったのかな、こっちが後だと思いますね。オンオフ両方入れるような感じのバイクですよね。ちょっと車いるな。ちょっと沢を横を走る道なんですけど、
結構綺麗ですね。ちょっと天気が今曇ってちゃったんで、また曇りだ。曇ったな。雨降んなきゃいいんだけど、ちょっと肌寒いです。でも余裕がなかった。一応お辞儀はしたんですけどね。いますね。まだ舗装されて、よくね、沢のね、割とバーベキューもする人もいる。あ、3キロ、あ、通行止めだ。工事してる。行ってみます。通行止めかも。いきなり入り口通行止めかな。で飛ばしてほしくないな。はい。結構ね、落石もあるんで多いんですけど。出会い頭がちょっと怖いんで、あまり飛ばさずに行きます。
大丈夫ですか？大丈夫です。すいません。今ちょっと気になったんで引き返したんですけど、よかった。ありがとうございます。大丈夫だったみたいですね。あれ？どっかちょっと繋いで。あ、落っこちゃった。どっか来たの。よかった。ちょっとマイクが落っこっちゃったんですか？はい、あ、止めるのに。じゃあすいません。よかった。止めようと思ったらなんかすり落ちそうだったみたいですね。危なかった。あのまま落っこってたら大変でしたよね。もう引き上げるのに大変だった。住んでないかな。だいぶいたね。かっこいい。もったいないな。できそうですよね。おお、忘れて。うわ、怖え。ところまでどこまで行けるかわかんないんですけど、行けるところまで行ってみます。ダメならね、通行止めになってると思うんで、うわ、入ってくるんだ。一番奥のあれかな、沢釣れるところかな。ちょっと駐車スペースもありますもんね。あ、やっぱり行けないんだ。通行止めだ。復旧工事ですね。残念。
するかな。また来ようと思います。今回失敗です。残念。でもね、山の雰囲気はどうですかね、味わえるかな。第1回目ツーリング、一応抜けることはできなかったけど、第1回目のツーリングですね。モトブログツーリングです。ちょっとね、ダート走りたかったんだけどな。もっとあるかな、ダート走るけど。あんまり険しいんじゃダメなんですけど、砂利道ぐらいがちょうどいいんですけど、理想なんですけど。あ、寒い。うわー、これ改変だな、抜けられるんかな。あれ3台きついな。気をつけないと飛ばしちゃダメですね。だいたい急にカーブから現れるんですよね。違うとこ、不動なんだっけ、不動林道だったな、もうダメだったような気がしたのかな。先週あたりかな、帰ったとき、あっちの方走ったときに、車が受けて、ダメだったような気がするな。どうしてもダメだな。わざと、林道はもう走らせないようにするのかな。難しいですからね、気をつけないと。山の仕事する人も大変だと思うけど、
それやろうかな。出てるよね、ガスリとあとマスも釣れたと思ったな。ニジンマスだったな。レインボーとは向こうが綺麗だったかな。もうThank you.
降りたところに1個右に行く道があるんで、これ行ってみます。こうはい、いかがだったですかね。もうちょっと失敗だったんですけども、まあ、天候もちょっと薄曇りで、そんなにあの日差しも強くなく、あんまりインスタ映えするようなっていうか、ね、カメラ映えするような映像ではなかったんですけども、ツーリング、プチツーリングで行ってみた動画だったので、今回アップさせていただきました。でまた、チャレンジしたいと思います。グラブもね、もう少し今度ナインカムとかつけたいなと思ってるんですけども、で団体ツーリングも行きたいなと思ってます。参考になれるような動画を撮りたいと思ってますので、また引き続き応援お願いします。高評価、チャンネル登録いただけたらありがたいと思います。よろしくお願いします。ありがとうございました。ではまた。